匂いも。番号 1,2,3,4,5,6,7,8 いっぱい。お前たち匂いは覚えたな。草の根分けても探し出せ。イエス。発言もよろしいでしょうか。許す。主の元を逃げ出すとは犬にあるまじき醜態。元警察犬の名において絶対に捕まえます。俺も元自宅警備員の名において。聞こえているな、ハルさん。お前を絶対丸洗いしてやる。いいでしょう。ならば僕は絶対などないということを証明してみせます。証明ならず所要時間5分。